はい、どうも、こんにちは。畑田サリーです。始まりました。畑田サリーの歌中、本日は、第11回目、デュラララについてお話ししたいと思います。このアニメなんですけども、2010年1月から、6月まで放送されていたアニメ、デュラララなんですけども、まあ私本当にそのこの当時ですね、すごい大好きですごいハマっていまして、まあ未だにね、大好きなんですけども、まあ、原作は成田凌吾さんによるライトノベルですね。まあ、どういうお話かと言いますとですね、東京池袋を舞台としました、そうですね、主人公の首なしライダーをはじめ、高校生、カラーギャング、情報屋、闇医者、ヤクザ、妖刀など、ね、すごい並びなんですけど、などの数多くの、登場人物が繰り広げる、まあ、群衆劇となっておりますね。まあ、すごいありえない人たちの中にね、普通に高校生が混ざってるっていうのも、またシュールなんですけども。で、まあ、群衆劇なので、本当にたくさんいろんな人たちが、まあ、出てきて、まあ、1話なんか、本当にもうハテナマークがへーって飛ぶくらい、これはどういうことなんだろう、この人とどういうことなんだろうみたいな感じで、ちょっとね、息つく暇もなくこう見ていくのがちょっと大変なんですけども、まあ、本当に見ていくにつれてこうその謎が解けていくといいますか、あ、この人とこの人がこういうつながりがあって、この人がここでこういうことしたからこの人がこうなってみたいな、なんかそういう、ね、謎がね、毎回こう解けていくといいますか、で毎回こうその登場人物にスポットをこう当てて話が進んでいったり、まあ、その中でこう事件が起こってその動きがあったりとか、まあ、本当にデュラララは一つ一つのシーンにすごく意味があるといいますか、こうどんどん腑に落ちていくっていうのがね、デュラララ、言えない、デュラララの面白いところなんですけども、まあ、その一つのね、事件といいますか、一つの出来事をこうたくさんの人の視点から見ると、こう全く違う出来事に見えたりとか、あ、こういう、この人の視点だとこういうふうにここは思って、だからこういう行動してっていう、ね、一人一人が、その行動によってどういう行動を取るのかっていうところの違いとかもこう見ていくのもすごく面白いです。そこがね、やっぱりデュラララの作品の良さではないかなと思っております。本当にね、2年前ドハマりしてましたで、まあ先ほども言いましたように、主人公は首なしライダーなんですね。で、まあ主人公と言いますか、まあこのお話のヒロインでもあるんです。ヒロインですよ、ヒロインね、わかります、ヒロインですからね。もう大事なことなんて3回言いましたけどもで、まあ首なしライダー、その正体はですね、アイルランドなので、妖精と言われているデュラハン、まあデュラハンと言いますと、ジョニー・デップさんが主演なされたスリーピーホローっていうね、映画でもデュラハンっていうものは出てきましたけども、まあそのデュラハンで、お名前はセルティ・ストゥルソン。言えないよ。ね。セルティさんです。で、まあ外見はね、すごい極めて、すごいやっぱ首がないでね。まあいつもちょっとね、今日家から持ってきました。この方がセルティさんなんです。でいつもね、こういう猫耳のついたヘルメットしておりますけども、これを取ると、黒い、霧みたいなのがもやーってして、本当に首がないんです。本当に首がないんですけども、で、まあこのね、外見以外はすごく極めて常識的な中身をお持ちです。デュラララの登場人物の中で一番常識的、一番普通の人です、外見以外は。で、まあそれを踏まえまして、まあ、ね、他の人がね、中身ぶっ飛んでるんですよ。本当に他の人が中身ぶっ飛んでて、で、まあそんなセルティに恋をしているのが、岸谷信羅君と言いますね。まあちょっとこの人を私持ってないんですけどもね、この人形ちょっと持ってないんですけども、で、まあそんな信羅さん、この人はね、職業は何かというと闇医者ですね。で、まあ闇医者ね、闇医者って響きだけだとね、ブラックジャックみたいでかっこいいんですけども、で、まあ、この人もね、なかなかのド変態で、人類には興味がないという、ものだったり、解剖するのが大好きね、解剖すると嬉しそうに子供の時から笑うっていうね、ちょっとマニアックな性癖を持たれた、信羅さんなんですけども。まあそんな信羅さん、セルティが大好きで、子供の時から本当にセルティをすごい一途に愛しておりまして、で、まあそんなセルティに対する愛はもう本物、
本物です。もうまあデュラララはセルティとまあデュラランのアニメですね。今放送されていた全25話のアニメに関してはまあセルティとシンラの恋物語といいますか、まあ、この2人の物語でもまあ大きい筋道としてはあるかなと私はそう思って見てましたね。物語が進むにつれてこうセルティがね出れてくる、あれがもう本当に毎週楽しみで、もうなんかね、でもね、なんかもう2人がこうなんか2人がいちゃいちゃっていうか、セルティがね黒いね霧みたいなのをこう自由にね操れるんですけども、物作ったりとかもねそれでできるんですけども、もうねセルティがね黒い霧でねハートマーク作った日にはね、もう死んだそこ変われ、もう俺がそんな美味しい思いを代わりにしてやるってすごい思ったんですけどもえそっちっていうね、もうあくまで私はセルティ大好きなんで、もうセルティとイチャイチしたいなっていう風にちょっと思って見てましたけども、そういう横島な気持ちでちょっと見てたんですけども、で、まあそうですね、まあそんなセルティさんとシンラさんももちろん重要人物なんですけども、デュラララを語る上で、外せない2人というのがいます。まあもちろんいっぱいいろんな人が出てくるので、もう本当に全員全員にスポット当ててね話していきたいところではあるんですけども、まあデュラララを語る上で、絶対外せない2人、まずその1人目、折原イザヤさん、ご登場いただきましょう。折原イザヤさんです。人を守る、俺は人間役だ、愛してる。まあこういう人ですこういう人です、折原イザヤさん、人ラブで、人ラブな人です。でも人ラブな人なんですけど、なんていうかな、アニメ史上類を見ない、キャラだと私は思ってまして、ちょっと言葉がね悪いんですけども、あんなに得体の知れない気持ちの悪い、気持ちの悪いっていうか怖い、得体の知れない怖さを持ったアニメキャラってイザヤさんが最強だなって私思ってまして、でまあどういう人物かと言いますとですね、まあ、職業は情報屋ですね。でまあ本編の起こる事件の多くの黒幕的存在となっております。まあ、かといってね悪役かと言われれば、まあ悪役っていう人もいれば、なんとも言えない、なんかこうすごい、なんかちょっと本当に言葉でうまく説明できないような人なんですけども、まあでここからが重要で、まあ先ほどね人ラブって言ってましたけど、人類に対してね歪んだ愛情を持っているんです。歪んでるんです、もうここ大事です。まあ人ラブってね言ってますけど、本当に歪んでるんで、なんていうかな、もう見てて、もうなんなのこの人本当にって見てて思うぐらい、思わず言っちゃうぐらい、すごいすごい人です。まあでもそれゆえにもちろんすごい存在感があると言いますか、なんか異質をもう放つオーラが異質と言いますか、不気味と言いますか、もう人間に対して歪んだ愛情を持ってるっていうこと自体がすごく不気味なんですけども、まあ、彼はもう本当に徹底していて、その歪んだ愛情を人間に向けている、だから僕はこうするっていうのがすごく、もうなんかすごくしっかりしていて、まあ、そんなところしっかりされてても困るんですけども、本当この人どうしようもないなっていうような、人になっております。でまあだいたいね説明があるじゃないですか、この人がなぜこうなったか、こういう風になった理由とか原因とかが絶対アニメの中で説明されるのがまあセオリーみたいなとこあるんですけども、イザヤさんに関してはその説明が一切なくて、なんか生まれた時からこの人こんなんだったんだわっていう風に思わせるぐらいの不気味さがやっぱりあって、だからなんかその説明が一切ないのが余計怖いと言いますか、なんかまあでも原作の方のライトノベルの方はまだ続いているので、その中ではイザヤさんがどうしてそうなったのかとか、イザヤさんの過去とかそういうのがまあ描かれてるらしいんですけども、まあアニメのね中ではちょっとね分かんないので、ちょっとそこがね不気味だし、まあ面白いところでもあるんですけども、まあそういうふうな、そんなイザヤさんになっております。まあ見た目はねすごい美少年と言われているんですけども、まあイケメンと言われているんですけどもね、もうほんと中身で台無しですよ本当にはい。でそして来ました、あと一人、
まあその折原イザヤと犬猿の仲であるというね、まあ毎日殺し合いをしている、殺し合いをしているのが、平和島静雄くんでございます。で、この平和島し、平和島静雄、まあイザヤにはね、しずちゃんと呼ばれているんで、私もね、愛を込めてしずちゃんと呼んでおるんですけども、まあそんなしずちゃんなんですけども、まあ私はね、ジュラララの登場人物の中で、まあ、一番こう思い入れがあると言いますか、まあなんかね、しずちゃんはまあ池袋最強の男とか、池袋の自動喧嘩人形と言われてるぐらいね、すごいなんて恐れられてるんですけども、まあ普段はね、すごいおとなしくて優しいお兄さんなんですけど、一度こう怒ると手がつけられないと言いますか、なんかこう筋力のね、リミッターがね、存在しない体で、まあそういう得意体質なんですけども、ジャンキーをね投げたり、ガードレール引っこ抜いて投げたり、表札引っこ抜いてね投げたり、だから表札持ってるんですけども、そんな人なんです。ですごくやっぱり恐れられてて、まあここだけね聞いたら、なんてやつだ、恐ろしい、もう絶対近づかないぞぐらいにやっぱなるのはなるんですけども、なんかね、しずちゃんってこう見てて、こうかすごい自分、もうおこがましいんですけど、自分と似てるなって思う部分がすごくあって、でアニメの中でもいろいろしずちゃんにもスポットが当てられたお話とかもいろいろあったんですけど、なんかこう自分のことがね、すごく嫌いなんですよ、しずちゃんって。で自分のことなんかこう、どうせ誰にも愛してもらえないし、どうせ誰にも分かってもらえないみたいな、こうなんかこう自分をね、卑下してる部分とかがすごくあって、なんかね、それがちょっと自分と重なるっていうか、なんかね、自分見てるみたいだなっていう風に思ってて、でなんかすごいそういう意味で思い入れがあって、でなんかアニメの終盤で、俺は俺のことをこう許してもいいんだよなっていうシーンがあるんです。で私そのセリフすごい好きで、で原作もライトノベルでそこを読んだ時に、もうなんかちょっとね、思わずうんって泣いちゃって、でアニメ見た時もなんか、その俺は俺のこと許してもいいんだよなって自分にこう、自分に問いかけてるような、そんなシーンだったので、なんか見ててこう、その当時の自分にもこうグッとくるものがあって、なんかそういうね意味でも、しずちゃんに対してすごく思い入れがあるんですね。まあなんていうか、私がねちょっとね、救われた気持ちになったというか、そっか、自分で自分のこと許してあげてもいいんだなって、こう自分に対してもこう思えたっていうか、なんか、本当にそういう意味でしずちゃんどうもありがとうっていう風なね気持ちになりました。で、なんていうかね、しずちゃんなんかね、本当にね、幸せになってほしいです。結構毎回毎回言うんですけど、いろんなキャラクターに対して、で、なんかもう本当になんかこう息子という感じっていうか、まあ、しずちゃんは自分のこと自分ですごい嫌いって言ってるけど、もう私は一人の人間としてしずちゃんのことすごい大好きだし、本当に幸せになってほしいっていう、本当に思うぐらいしずちゃんのこと本当に大好きなので、まあ、やっぱね、これからもそういう風にね、しずちゃんのことはね、一視聴者として見守っていきたいなと思ってアニメ見ておりました。まあでも暴力はダメですけど、はい、まあ自分と似てるって言いましたけども、私はもう全然そんなあんまり怒ったりとかしないんで、普段から結構ぽやっとしてるんで、あんまり怒ったりとか、もちろん自販機投げるとかね、そんなことは無理なんですけども、まあね、そんな風に自分と重ねることができるキャラっていうのがね、絶対いると思います、ドゥラララの中で。まあ、本当にいっぱいいろんな人が出てくるので、もう一つのアニメでどんだけ出てくるんだよっていうぐらい出てくるんですけども、名前が覚えられないぐらい出てくるので、まあ、自分と重ねることができるキャラ、もうこいつ嫌いだわぐらいな、苦手になっちゃうキャラとか、まあ、自分がこう彼氏にするならこういうキャラがいいなみたいなとかいますね。そうだな、まあ、とか、しずちゃん大好きなんですけど、彼氏にするにはちょっとなとか思ったりもするんで、彼氏にするなら私、ドタチンがいいです。はい、ドタチンがいいです。はい、でまあそんな感じで、いろんなね、風に
好みが分かれるキャラだったりもするので、お友達と見て私はこのキャラが好きとか私はこいつ嫌いとかね、言うのもまた楽しいと思います。で、ね、そんなもんもちろんキャラだけじゃなくって、そういうお話のいろんな楽しみ方ができる、本当に一粒で 何度も美味しい、そういうアニメになっておりますね。それでは今日はデュラララについてお話をさせていただきました。畑田紗里でした。次回はゲームについてお話をさせていただきたいと思います。それでは、ここまで見てくださってありがとうございます。次回もお楽しみに。バイバーイ。